完成しましたアイスクリームです。いただきます。滑らかな口どけ食感で濃厚なミルク感とまろやかな甘さでとても美味しいです。今回の作るポイントはボウルに袋をセットすると材料が入れやすいです。
生クリームと練乳を入れてしっかりと袋を閉じたらふわっとするまで振り混ぜてください。固めすぎると分離しやすくなるのでとろっとするぐらいがベストです。空気を抜いて冷やし固めたら完成です。オレオやココアなどトッピングを入れるだけでお好みのアイスクリームに仕上がります。アレンジを楽しんでください。ただ混ぜて冷やすだけで作ることができますので、ぜひおやつに作ってみてください。今回もご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。